はい、どうも、ゆきやんキングです。どうも、ガングリオンのとっても痛いゆきやんキングです。どうも、昨日から立ち直りましたゆきやんキングです。いっぱいのゆきやんキングがいる。はい、ということで、やっぱ、最近はね、もう花粉に悩まされる時期。皆さん鼻がムズムズしてさ、ねえ、くしゃみしたいなと思ってもなかなかできない光景ってあるじゃん。場所ってあるじゃん。だから俺はその時思ったんだ。鼻がムズムズしても人間くしゃみを耐えることができるのか。やってみよう。まあ使うのは単純だよ。ティッシュをほら、こうやってさ、ねじねじしてさ、鼻こちょこちょするとさ、それを俺は我慢してやる。いくぞ。まずは、こちょこちょしてくしゃみを出さない。出さない。いくぞ。喉が痛い。これはまあ意見キングだからこそできる技であって、でも実際さ、こんなさ授業中とかになんてやってたらさ、おかしいと思われるじゃん。だから今日はくしゃみを自然にナチュラルにハクションって言わないで、くしゃみをしたのかなこいつって思わせるようなものを伝授した。俺はそれはもう言葉喋りながらくしゃみすりゃいいんだよ。そしたらさ、そうすればさ、どうしたどうしたってなるじゃん。そしたら咳ちょっと詰まっちゃったって言えばいい。それがこれだ。はあはあ、ね、そういえばさ、昨日ってどうだよね。バレねえ。絶対バレねえよ。もう一回やるよ。そういえばでもそうやってダメだな。ダメだな。できねえな。だからここでやるのがやっぱりキャンキングだから。やってやるぜ。喋りながらくしゃみ。そういえば忘れた。できてんじゃね。全然ナチュラルだよ。全然ナチュラル。もう一回行こう。レポート楽しかったよね。ベベと俺め難しかった。結果的に無理だね。くしゃみってやっぱ人間の本能だからさ。結果的にくしゃみはもう我慢することは無理でした。だがこれから俺は挑戦し続けていく。そして自然と会話をしながらくしゃみを出せるように伝授していってやる。ということで今日はこの辺でキャンキングでした。じゃあな。